実はゆうちゃんが夏にね2000人ぐらいを記念してサプライズで車に乗っけてくれてたんです。5000人達成するまで開けずに置いていたら袋がシワシワになってしまいました。見てください、これね、スヌーピータウンショップで私がめっちゃ可愛い、欲しいって言ってたら、なんとサプライズで買ってくれてました。ちゃんとした記念動画を出す機会があまりなくてですね、ちょっとここまで引っ張ってしまったんですけども、もうめっちゃ可愛くないですか。ちょっとねこのお顔が傾いた感じとか、このねくびれたフォルムとか本当可愛いんです。しかもねこの子とんでも大きいので、もう欲しいけどちょっとお値段が高めなので私は買えずに置いていたら買ってくれました。嬉しい。しかもねこれ見てください、タグが衝撃的な可愛さ、びっくりなんです。コミック調になっていました。裏はね違ったんですけど、こんな感じでどこもかしこも可愛らしいんです。プレゼント用だったということでお値段は伏せられてますが、ちょっと私は即決できないお値段だったと思います。他のぬいぐるみと並べてみるととんでも可愛いですよね。しかもねあのね、ドラ主スルさんいるじゃないですか、この子もねその時に一緒にプレゼントしてくれたんです。なので実は結構前からいました。最近正月のグッズ紹介で一緒に紹介させていただきました。めちゃめちゃ嬉しかったです。スヌーピーの誕生日を記念したこのね可愛いエコバッグがノベルティでついてるので、夏だったんだなっていうのがわかるかなと思います。これからはうちの看板犬として時々登場するかもしれませんので、よろしくお願いいたします。お名前を募集します。何にしようとりあえずは6月30日までに1万人登録者様目指したいと思います。年内2022年中に2万人登録者様を目指したいんですけども、まずは一つの目標として6月30日までに1万人の登録者様を目指して頑張っていきたいと思います。今回も本当にたくさん応援していただいてありがとうございました。ぜひこれからも応援よろしくお願いいたします。なんとお裾分け大作戦第2弾を開催いたします。クリスマスの時に第1弾を開催したんですけども、意外と買えなかったっていうお声が多かったので、今回もう一回やってみようかなっていうのを考えてみました。ハッピーバッグの中身につきましてはこれからの動画紹介でこれも入れますっていうのをちょいちょいお知らせしながらになると思います。1月中には販売をいたしますので、気長にお待ちいただけますと幸いです。これからもスヌアイチャンネルをどうぞよろしくお願いいたします。ぜひよかったらチャンネル登録もお願いいたします。じゃあね、バーイ。